杉山健太のバーニングトーク。さあ、今週も始まりました。杉山健太のバーニングトーク。今週は先週に続いてマヤフィションとはどういうものなのかと僕の小学生時代のことについてお話ししたいと思います。もう昨日から10月に入ってしまいました。週末は台風が強くて、ここ八王子でもすごい大雨と風が強くて、日曜の夜は風がビュービュー吹いてきました。最近今年の夏も台風がいっぱい来たりとか、先日も北海道で地震があったりとか、特に今年は自然災害が多い年でした。こう立て続けにいろんなことが起きると、いつ関東に地震が来るのかなって思ったりして、ちょっと怖い気もします。で、自然災害だけはどうにもできないことなので、起きてから自分たちなりにどうやって過ごすのかとかっていうのを事前に迷ってそれなりに準備しておくことが必要なのかなと思います。僕はそうです。お水とかお茶とかをネットで大量に買っといてストックしてあるんですけど、食べ物はそんなにストックしてないので、どうぞは飲み物があれば1日2日は生き延びられるかなと思っています。はい。いろいろ準備をしていてもいいな、地震とかが来た時には想像してる以上のことが必ず起きるので、準備しておく分にはすごい大切だと思います。そうですね、災害時にはみんなで助け合って生きていくことが重要なのかなと思っています。はい。で、10月に入って、本当はもう、アルバムが発売されているはずだったんですけど、夏から9月とちょっと体調を壊していて、全部レコーディングが全部終わってないんですね。で、今週の金曜日に残りの1曲のレコーディングが起こっていて、それを終えればやっと
まあ、僕にのやることは終わって出来上がった、音楽を、編集したりとか、要はミックス作業に入っていって、で、CD にプレスして、では、CD として販売されるという手順なんですけど、そうですね、大体今現時点で、11月中に出せればいいのかなと思っています。それ、本来は9月から10月中旬に皆様のお手元に届けられるような形にしたかったんですけど、この一体夏とか暑さのせいで体調壊してたりとかしてたんで、だんだんと予定が後ろにずっ込んでしまいました。それで焦って作るものをないと思っていますが、かといって販売後々にしても自分の中でその歌の詩を書いた時の思いと、いざレコーディングする時の思いがマッチしないので、やっぱり早めにレコーディングを済ませておきたいなと思っています。で、今週金曜日にそのレコーディング控えているんですけど、そうですね、僕の場合レコーディングするときに気をつけていることといえば、喉のケアですね。レコーディング中は、冷たいお水はあまり取らないようにしていて、自分で水筒にお水を持ってったりとか、そうなったりなくなったら自動販売機で買ってですぐ飲まないで、ちょっと常温になるまで待ってから飲むようにしています。で、あとは声出しといって、レコーディングの前には必ず一回歌を通しで歌うんですけど、その前から自分でスマホに入れてある曲をイヤホンで聴きながら家とか歩きながら声出しを自分でして、で、いざ本番のレコーディングに向かっています。ここで人それぞれ歌手アーティスト人それぞれレコーディングに向かうための準備とか違うと思うんですけど、僕はそんな風なことをして毎回レコーディングに向かっています。はい、ということで、そんな週末に
横にが控えている今週も、はい、始まりました。バニュー豆腐。で、先週はちょっと、マイアクションについてとか、マイアクションの活動がどういうものなのか、どういう目的で歌を歌っているのかとかっていうことを少し簡単にお話ししたと思います。では、おさらいとして、かいつまんで言うと、僕みたいな障害者がいるよっていうことを、歌とか、ポエムとか、ブログとか、いわゆるエンターテインメントを通じて、少しでも分かってもらえたらいいなって思いでやっています。というのとあとは、福祉かけるエンターテインメントっていう新しいジャンルを作っていきたいなという思いでマヤフトの活動をしています。はい。で、今週はですね、僕の子供の頃の話をちょっとしたいなと思っています。僕は今年の4月で32歳を迎えました。はい。なんで32年前なんで、1986年に、このように、現れたんですが、生まれたからの障害を持っていて、三人兄弟の一番上として生まれました。ね。そうですね、障害を持って生まれてきて、親はどんな思いで僕を育ててくれたのかは、ちょっとわからないですけど、そうですね、愛情を注いでもらって、障害を持ってるからといって、特別扱いされずに、育ててもらいました。で、生まれは長野県で生まれて、で、神奈川に1歳ちょっとから小学校上がる前なんで、6歳になる前までは神奈川県に住んでいました。で、父親がサラリーマンで、父親が働いている、会社の社宅に住んでいて、で、その社宅がある、社宅があるそばに、キャリアカーって言って、軽自動車とかをいっぱい乗せてる大きな車があるやつとか、で、キャリアカーがいっぱい止まってるところがあって、で、なんかわかんないですけど、キャリアカーがちっちゃい頃、大好きで、僕が、で、週末になると、キャリアカー見たいって言って、親に、頼んで、で、親が運転する車に乗って、で、キャリアカーが
家とかに車を止めて、で、別になんかこう、トヨタが動いたりとか、トヨタがこう、手配してないですね。ただただ止まってるところを、こう、で、こう、親の車の中から、こう、2、30分ずっと見ていた記憶があります。なんでこう、トヨタが好きだったのと、今になって考えてみても、そのなんかこう、理由というか、トヨタに対する思い出があったわけではないです。なんか多分、軽自動車とか、まあ、別の車を乗せて走ってることがなんか、かっこいいみたいな感じだったのかな。だから今だって考えたら、なんであんなに、こだわりを持っていたんだなと思っています。はい。で、まあ、そんな、トヨタが好きだった僕があって、まあ、八王子に来たのが、小学校上がる前ですとか、ほんで、6歳になる前に、八王子に来ました。で、父親の実家が八王子なんで、まあ、父親の実家がある八王子に、まあ、一軒家を建てて、そこに、小学校1年生から住み始めましたね。はい。で、まあ、小学校、中学校、高校は、あと、特別中学校に通っていました。で、最初、親は、地域の小学校に入れたかったらしくて、で、当然、学校説明会とかに僕も連れられて行きました。で、かすかに記憶に残っていることがあって、で、まあ、学校説明会があって、で、別の日に、通う予定だった学校の校長先生に呼ばれて、両親と僕で行って、で、校長室に入って、で、僕はもう子供だったんで、なんか、あまりいい話をしてないな、とか、暗い話をしてるなって感じで、母親の横にちょこんと座って話を聞いてたんですけど、まあ、一言で言うと、場所が持っている、この子を、うちの学校に通ってもらうことはできません。って言われました。ね。今で言うとインプレッシブ教育とかっていうのがあるんですけど、僕20何年前の社会だとまだ、人が持ってる子がね、かつ自分で歩いたり、物を持ったりできない、こう、こう、こう、普通のとか、公立の小学校
に留学することはできませんという、まだそういう時代でした。で、僕はそれ、公立学小学校とか中学校とかに対して行きたいとかっていう憧れは全くなくて、で、親も、まあ、断られたときは、まあ、それで学校に対して反論をしてたらしいです。そこは全然覚えてないですけど、で、結局、特別支援学校、その当時の養学校に入学することになりました。で、ただ、その当時、生まれてから、いつだろう、一歳になるぐらい一歳になってからか、ちょっと覚えてないんですけど、だから、アメリカの、アメリカにある、ドーバー法っていう、簡単に言うと障害を持っている子供を、無事のリハビリ法で訓練して、で、空いてなかった子供が、その訓練を行うことで、自分で立って歩いて、っていう、今考えたら、めっちゃ怪しい、訓練法を、小学校の5年生終わるぐらいまで、1歳から11歳からまでずっとやってて、で、その間の小学校1年から小学校6年になるまでは、特別学校には席を置いていたんですけど、訪問学級って言って、週1回、先生が僕の家に来て、勉強を教えてくれてました。で、ただ、遠足とか、運動会とか、学業会とかっていう学校のイベントって必ずあるじゃないですか。そこには必ず学校に行って、同じ同級生の友達と触れ合ったりしていました。で、それ以外は、学校からもらった教科書で勉強したり、あとは、父親がオリジナルで作った教材で勉強したりとか、あと、ひたすらいろんな本を読みなさいって言われて、親から言われて、本を読んでたりしてました。で、ちょうどその頃、音たちさんの五代満足が出て、ニュースとかね、取り上げられてた時で、僕も読んだんですけど、そうです、読んで最初に思った感想としては、同じ程度の
障害を持っていて、自分の本を書いてることが、本当に同じ社会で起こっていることなのかなと思って、で、僕もいつか本を書きたいなとかって、それはっきりと思ってるやつとにかくすごいなという、感想とか、ことが不満足読んで、思ったことですね。で、ちょっと、今から2、3年前とか、ちょっと、いろいろ、弟たちさんもいろいろあって、メディアからバッシングされましたけど、当時はすごい、今でもそうですよ、それまでの日本の障害者のイメージを覆すようなことをしてたなっていう記憶がありますね。では、こんな不満のことか、いろんな本を読んだりしていて、で、僕の一日の生活リズムが、朝6時ぐらいに起こされて、で、温めて、で、兄弟が下2人いるんですけど、それで7時半とかに、小学校とか幼稚園とかに、行ったり、母親が連れてったりしてたんですね。でも僕もたまに母親と一緒に兄弟が通っている幼稚園とかに送りに母親と一緒に行ってたりしたんですよ。で、帰ってきて、さっき言った動画法っていうプログラムを本当に朝から寝る前までプログラムが決められていて、で、よく言うのが、軍隊のような、プログラムで、食事も決められていて、で今考えたら、はって思うのが、お水を飲んだためとか、で、あと、ご飯も、白いご飯じゃなくて、玄米を取りなさいとか。で、その当時の玄米って、今だったらまだ美味しいと思うんですけど、すごい美味しくなくて、ちゃんと噛まないと、飲み込めないって、また子供だったんで、美味しくないなって思いながら食べていた思い出がありますね。で、身体的なプログラムの内容を、で、軽い傾斜がついた滑り台みたいなところを、上から下まで自分で必死に手足を動かして降りてきたりとか、普通の部屋の床を腹ばいで100メーター往復し
知らされたが、今だったら、ほぼ、キャプテンなのと。いや、ありえないな、とか。もうテレビのニュースに乗りになるっていうぐらいのことをやっていました。で、そんな、軍隊みたいなトレーニングをしていて、で、今やっぱ学校に行きたいという思いが強くなって、小学校6年生から特別学校に通い始めました。学校でもやっぱすごい楽しかったですね。自分と同じ年齢の友達がいっぱいいたりとか、で先生がいっぱいいたりする中で、家にいるところは母親と一対一な感じだったんですけど、それが一気にいろんな人情関係が広がって、自分の中で一気に世界が広がったなっていう、記憶があります。はい。それでは、こんなに今週はここまでしておきます。で、来週は、音とか学校生活について、で、どんな学生だったのか、すごいいろいろやんちゃなことをしてました。はい。まあ、では、それについてまた来週お話ししたいと思います。今週の番組トークはここまで、お聞きいただいてありがとうございました。それではまた来週、参りましょう。杉山健太のバーニングトーク